ちは、こんばんは。やっぱりいいんです。しばらくサボっててすみませんでした。やっていこう。野球ですね。カメラ戻す。じゃあね、久しぶりに、あれ何回目だ？くしゃみチャレンジ10回目か。チャレンジしたいと思います。失敗した。5。3、こっちだ。6回目。というわけで、結果は11回でした。というわけで、じゃあな。